外放送の来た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 合わします。よしよっしゃ。はい、皆さんおはようございます。釣りパパ日誌でございます。はい、今日は3月のね末ですね。大河川の河口部に今日もぶっこみ釣りやってきました。今夜がね明けたところですね。で今日はねおいっ子くんと一緒に来ております。2人でねガンガン狙っていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、仕掛けの方なんですけれども、今日もね中通し重りを使ってます。重りがね重りの中をラインがこう通ってくれるようなねこう誘導仕掛けですねの10号ですねの重りにハリス3号、血の針4号ですね。その仕掛けを市販の仕掛けを使って餌はこのくねくねよく動いてくれる青磯の赤磯ですね。赤のカラーでアピールするこの餌使っていきます。さあおいっ子くん第1投目です。はい、いいよ。うまいうまいうまい。オッケーでもうリール止めて、そうそうで糸ピーンと張る。その前に鈴つけよう。123、4番ガイドぐらい、123、4番ガイドぐらいのしっかりつけといてよ。 OK。 ほんで糸はピンと張った状態でここに乗せて当てる。 OK。 もうピンと張ってるわ。そうそうそう、完璧完璧。これでさあ絶対朝一結構チャンスタイムから。この前は開始 2,3 時間全部ボラやった。その後にっていうのが釣れた。さあ当たりきてます。いいよいいよいいよ。あーしいよもう。 OK。 どうや。さあ立てて、もっと立てて、上に立てて。お、来てる来てる。もうちょっと竿立てる。上に重いのはわかるけど、で思いっきり向こうが引っ張った時はちょっとこっちが巻くのを止めてあげるな。引っ張り合いしたら切れるから、もうちょっと竿立てる。頑張って。そう、ゆっくり行こう。ゆっくりゆっくりでいいよ。早速来ましたね。やりましたよ。もうちょっと立てながらファイトした方がいいよ。竿の弾力がな、活かせるねん、そっちの方が。向こうが思いっきり引っ張った時はこっちはちょっとお休み。来た来た来た。なんやなんやなんや。ビニールが絡まってるけど。さあなんだなんだなんだ。はい、ちょっとゆっくりゆっくり上に上げて耐えとく耐えとく。 OK。 お、ボラや。ボラ、スーパーパワーのボラが来ました。やりました。人生初ボラです。ナイスです。やりました。まだまだちっちゃい方やけどこれで。よいしょ。どうでしたか、引きは。いや強かったわ。強かった。ボラ50センチぐらいをね2本目です。やりました。また頑張ろう。よし。すげえ連チャンやな。急に来るね。ボラがもうボラ祭りやないいよいいよ。最初に比べたらだいぶ竿立ってきたわ。いいね。おっ、散る。散るよ。
死ぬ。やった、やった、来た。きびれ死ぬかもしれへんけどな。これゆっくり行こうか。ゆっくり行こう。きびれゆっくり行こうか。上げていこう。きびれです。ちょっとドラグ締めてみて。オッケー、それでいってみよう。あんまり締めすぎてもあかんで。ゆっくり行こう。ゆっくり。オッケー、やりました。陽太くんやりました。よっしゃー。はい、ナイスです。はい、きびれっちゅうのやりましたね。色素薄いけどちょっとかすかに黄色なの分かる？きびれっちぬ来ましたよ。がっつり食ってるな、綺麗に。合わせのタイミングバッチリやわ。はい、こいつ来たらまたチヌ来るんちゃうかな。やりましたな、おめでとう。はい、ということでですね、おいっ子くんとの釣りは、きびれ1枚とね、あとボラは無数に釣れました。はい、それで、しばらくちょっと時が経つんですけれども、4月の中旬になりまして、釣りパパ日誌一人でね、また同じポイントにぶっ込み釣りやってきましたので、ここからはその様子をご覧ください。はい、それでは一つ目の仕掛けなんですけれども、これはね、鈴木聖子に特化したね、鈴木聖子復興に特化した楽投げっていうね、ぶっ込み釣り専用の仕掛けですね。2本針ついてるんでね、当たるチャンスも増えてくると思います。これ使っていきます。オーナー針ですね。はい、もう一つの仕掛けはね、ラクラクスナップチヌっていうやつですね。オーナー針から出てるやつです。ハリスが3号、チヌ針4号、ハリスの長さが50センチというね、至ってシンプルな仕掛け、こいつつけてね、やっていきたいと思います。はい、タックルの方なんですけれども、一つ目の竿がね、これ亡きおじいちゃんが使ってた昭和の竿ですね。もうノーブランドです。で、ワゴンセールで500円ぐらいで買ったリールに、チートはね、家にあった7号巻いてるのかな、7色。もっとね、細い4号とかでも、全然3号とかでも大丈夫なんですけれども、はい、それが1本と、もう1本がですね、これがシマノのサーフリーダーっていう竿ですね。キス竿です。キスのために買ったやつですね。はい、そいつ 4m25 かな。はい。はい、それでは第1投目やっていきましょう。ということでね、当たりはね、穂先につけた鈴でね、取るんですけれども、鈴をつけたまま絶対投げないでください。鈴も一緒にね、海に飛んでいってしまいますんで。さあ、行きますよ。ほら、行けー。オッケー。さあ、ということで開幕いたしました。投げてから鈴つけるね。はい、手前短い方の竿ね、今当たり来てますよ。ふわふわしてる穂先。鈴は鳴ってないけど、さあ鈴が鳴る当たりが来るか。来た。さあチヌ鈴木来い。オッケー。もうちょい来い。来た。これもしますわ。ほら乗った。よし。さあなんだ、今ボラ3匹来てます。ああ、これ泳いでくんな、手前に思いっきり。これは厳しいな、今日厳しいな。お、違う。よっしゃ、きびれか。なんや、死ぬか、きびれやな。おっしゃ、よし。
はい、やりました。本日1枚目のね、本命超過です。キビレチヌ40センチあるかないかっていうところですかね。はい、気持ちよく竿を曲げてくれました。はい、ちょっとボラ多いんでね、ボラをかわしながら頑張っていきます。やりました。外放射の来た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 合わします。よしよっしゃ、めっちゃ遠投してた方の竿ね、来ましたね。よし、いいぞ。よっしゃ、お、これ結構でかい。でかいわ。でかいでかいでかいぞ。なんやなんや。よいしょ、でかいでかい。これは引きが強いわ。よいしょよいしょ、これいいサイズかも。よっしゃー、一気に上げるぞ。あ、死ぬか。やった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 、これ死ぬやな。おっしゃー、久しぶりの死ぬ。やったぜ。よっしゃー、ナイス。よいしょ、とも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 。オッケー。久しぶりやね君。よー、いいね、いい引きするわ。よっしゃ、ゲットしました。オッケー。はい、来ましたね。やりましたよ。本日2枚目、なかなかいい当たりでね、ハリス鈴木用の仕掛けだったんで5号ぐらいやったんですけど、全く問題なくね、丸飲みです。はい、やりましたよ、キビレチヌね。マチヌの方も鈴木の方もまだまだ狙えると思うんで頑張ります。よし、とりあえずやりました。ボラにはもうね、飽き飽きしてたんでよかったです。やりました。丸飲み。はい、ということでですね、今日の超過は、キビレチヌ2枚ですね。大きい方が45センチぐらいありました。とにかくね、ボラですね。キーポイントはボラのね、当たりが多い。昔こんなんじゃなかったんですけどね、今日はマチヌには恵まれませんでした。はい、まだね、ぶっ込み釣り4月いっぱいぐらい、釣れると思うんで、またトライしたいと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。よかったら高評価ね、チャンネル登録の方よろしくお願いします。それではありがとうございました。また次回お会いしましょう。ありがとうございました。さようなら。バイバーイ。